福岡県小郡温泉の昆布。あとタオルあるよ。120円。これはいいよね。10分かな。10分か。これどっかで食べたの？水道はこの辺じゃない。東京とかやったら嫌やね。渋いね。なんか真っ二つに美味しそうな気がするね。